ちゃくちゃうまそう。最強じゃないですか。函館メッセージがね、今日も届いてます。いつものね、エツさんとサイツァーさん、ありがとうございます。何組だ、14組多いですね。めちゃくちゃ美味しいラーメンがあるみたいなので、ラーメンを食べようかなと思ってます。有名なんだ、ジブリショップ、スタジオジブリ、ジブリ塩ラーメン。ありがとうございます。で、紹介していきますね。じゃあ、ありがとうございます。函館朝市、函館ブリ塩ラーメンとブリタレカツ丼ね。美味しそう。まだ若いでしょ、皆さん。そうですね。ね、大学生は。社会人です。そうです。あのタレカツにして。おお。函館ってブリ有名なんでしょうか。いや、もともと有名じゃなかったんですけど、うん、今すごいイカよりブリが取れ出してて、あ、そういうことなんだ。それを活用しようっていうので作ってます。来ました。ます。美味しそう。これブリチャーシューね。ブリチャーシュー、はい、初めてだな。ちょっと特殊な下味を、うん、あ、そう、はい、で、ブリを作った後、ブリ節を削った粉です。ブリ節、あ、そうだ、俺ブリアレルギーだ。今美味しそうだな。はい、しっかりじゃあ食べさせていただきます。はい、ありがとうございます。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 めちゃくちゃうまそう。さすが北海道だな、これ。こんな食べたことないもん。いただきます。うまい。あら、ちょっとうまいんじゃない、これ。最強じゃないですか。うん、チャーシュー、うまい。いただきます。うまっ。ブリカツもめっちゃうまい。ブリの、うん、うん、調子よかった。ごちそうさまでした。お土産もいただきました。はい、ということで1回目終わって結構みんなで散歩行ったりして腹空かせようかなと思って散歩したんですけど、もう全然腹が減らず、やっぱりラーメンとぶりカツ丼を食べて、あとお菓子とかいろいろ食べてたらまだお腹いっぱいなので、焼き鳥丼は家に帰って食べたいと思います。はい、ということで函館、なかなかいい場所でしたね。2回目も頑張りたいと思います。